ルナ型の C、春の原則に来ました。でも春風に乗って、怖い悪党が現れました。それは花粉です。鼻の穴がムズムズ。ハクションウルナが、地獄に落ちました。その時方が、秘密兵器をくれました。それは鼻の穴、ワセリン塗布です。鼻の穴の入り口に、薄く塗るだけ、粘り気のある、花粉の穴が完成します。花粉が鼻に入らず、ピタッとくっつきます。くしゃみを気にせず、春を楽しみましょう。